続いてのお便りです。こんばんは。配信楽しく拝見してます。ゲーセンかもねスマブラ部屋の話なのですが、先日見てた感じやりたい人が多そうに思えたので、もし次回があったら VIP か未 VIP くらいでざっくり募集分けてみた方がいいんじゃないかななんて思いました。腕前問わずかもねさんと遊びたいって人もいると思いますし、強い人いると入りにくいっていう人もいそうかなと感じたので、はじめ未 VIP 募集してみて、しばらくしたら普段のように無差別とかにしてみたらいいんじゃないかなと感じた次第です。実力は自己申告になるのであれですが、ご一行よろしくお願いします。確かにね。PS ゴールデンウィークで全キャラ VIP 入りさせました。一番苦しかったのはアイスクライマーです。センズより、センズさんですね、これ。なんだろう、マシュマロの意味を出していないお便り来ましたね。確かに確かに。いやー、全キャラ VIP とはすげえな。随分俺の中だと遠い話なんで、なかなか難しいんですけど、確かにな。まあ、たまにスマブラ配信でやるんですけど、そういう時結構来てくださる人多いんで、大変ありがたい限りですね。ね、まあそうだな。実際全キャラ VIP ぐらいの人とか、 VIP にすごい安定している人と対戦すると、俺かなり負け越すんで、一応 VIP にはいるけど、まあ、結構下の方なんですよね、正直。あと分からんキャラはマジで分からん。スマブラはすごいキャラ対のゲームだなっていつも思うんですが、のでですけど、スマブラも結構プレイヤー層厚いんで、割となんか何ていうのかな、そうだな、ミビップの人に募集するとかも結構いいのかなという気はしますね。VIP の人募集ですって言うと、俺がケチョンケチョンにされ続けるだけ配信な気がしますね。例えばなんかジョーカーとかカズヤみたいに結構慣れてるキャラだったらいいんだけど、わかんないキャラだとわかんないっすね。 VIP はなんか一応公式発表だと上位 5% だっけ、 10% なんかそんな話だっけ。スマブラ実際はそんなことないけどね。上位 3% らしいですね。本当？一番上に出てきたけど、まあ3とか 5% ぐらいらしいですけど、俺これはね、嘘だと思ってますね。そんなことはねえだろうと。いろんな人のサブキャラとかも込み込みの 3% だから、3%5% だから、まあ、実際にはもうちょっと緩くて、なんか 10%20% ぐらいあんじゃねえかなという気はしてますね。20% はないか。VIP は入ってるのはベレスですね。ベレスだけ。ベレス何回か VIP 入って落ちて VIP 入ってってやったんだけど、最近あんまり熱帯でそもそもベレス使ってないんで。とかそもそも、なんだろう、家でスマブラやってないというか、熱帯やってないんで、トレモかオフライン対戦しかやってなくて、あれですけど、そうね、確かにね。まあ、募集するなら確かに、もうちょっとレベル帯を分けると、一緒に入ってきてくれた部屋の人同士の対戦になったときに、なんだ、一方的な殺戮ショーになりにくいかな。で、上手い人も入りやすいのかなって気がするし、まあ、言うなれば普通に俺が部屋主固定で回した方が、なんか一緒にやってみたいっていう人がもしいるんだったらいいのかなって気がちょっとしましたね。ちょっとこの辺りレベル帯とか考えて募集してみようと思います。はい。確かにこれ結構大事な気がするんで、結構考えてみます。お便りいただきありがとうございます。